はい、J ボーン長妻です。私は今、千葉県は柏市にあります JR 柏駅に来ております。今日は台風24号の影響でしょうか、平地を急ぐ方々で休日のラッシュ時間帯並みに賑わっています。新幹線はすでに午後5時をもって運転を見合わせました。また東急電車も早々と運転を見合わせた線区もあります。そうすると残るは在来線です。在来線も台風24号の影響でこの後2時間後の午後8時で全ての線区で運転を見合わせるという情報が発表されました。ご覧のように各お店の方も早々と閉店準備を急いでいるところや、またあるいは早々と台風の影響で閉店をされた店舗もあります。まもなく3番線上野東京ライン食べるものも飲むところもどんどんとなくなってきました。これから私たちはどうやって動けばよいのでしょうか。宿泊でできるペースはあるのでしょうか。ご覧のようにお蕎麦屋さんも5時で営業を終了したというもあります。ご覧のように本当でしたら9時まで営業するというところもありますが、台風の影響で早々と閉店という情報も入っていっているという情報もあります。ついでに在来線、今台風は午後8時頃には福岡から紀伊半島に接近という情報も入っておりますので、平時の方も急ぐ方で大いに賑わっているという状況です。通常でしたら午前0時が最終便ですが、まもなくあと2時間後で終電を迎えるということは間違いなしという状況になるかと思います。コーヒーショップも間もなく閉店、またもうシャッフの音が響き、本日はもう閉店、本当に仕方がないという情報は出ていると言っています。
カーズも6時で終了。本当でしたら10時30分まで運送ですが、明日は平常通り動いてほしいという情報も入っております。在来線も台風接近の影響で21時以降は終日運転を見合わせるということで、大変忙しい状況が続いております。終電の時刻まであとわずか時間。これから私たちはどのような状況をしなければいけないのでしょうか。常磐線、桃津在来線は2時間後に運転を取りやめ、また携帯特急も本日は運行しないという情報になっているという状況の JR 柏駅からお伝えしました。